どうも皆さん、チャオモカです。ということで今回は呪術廻戦の最新話についてお話をしていきたいなと思います。ゴールデンウィークと休載を挟んで2週間空いてのこのね呪術廻戦の最新話ということで、今回は第148話足を含むということでね、2人の間にある確かな絆、その結びつきは分かちがたいものでありっていう風に書かれながら、この扉絵のところではね、まだ生まれる前のお腹の中にいる頃のね、マイとマキっていうのが描かれている感じになっているんですが、鬼滅海遊の平定にその呪具の回収をすべく全員家へと戻った牧だがっていう風に書かれてるんですが、直江と喋ってるんですよ。誰かと思ったわ、ひどい面やな、それはもう治らんやろ、どうすんの牧ちゃんっていう風に肘つきながらね、直江が言ってるんですが、女を顔で判別できたんだな、ケツしか見てねえと思ったぜっていう風に牧が返してるんですが、どうすんのって聞いてんねんけど答えろや、カス呪術も使えん、呪霊も見えん、鳥江のお顔もグズグズ、もう誰も君のこと眼中にないで、寂しいな、昔みたいにまたいじめたろかっていう風に直江がね言ってるわけなんですけど、牧はこの直江のことは無視して全員家の貴子に向かっていくわけなんですけど、牧戻りなさい、忘れたの、貴子への出入りは私たちに許されてないのっていう風にね、これは牧のお母さんになってくるわけなんですけど、すると牧っていうのは鍵を取り出して、当主様がいいって言ってんだよっていう風にね言いながら進んでいくわけですよ。そしてここで回想シーンが入ってくるわけなんですが、伏黒が全員家当主俺がっていう風にね驚いてるわけなんですけど、ああ直人の遺言だっていう風に牧がね返してるわけですよ。でも伏黒っていうのはこれを断っているわけなんですが、めんどくさいから嫌だっていう風に言っているんですけど、牧っていうのが悪いけど受けてくれっていう風に頼んでるんですよね。でその理由っていうのが、直人の遺言の中にね、伏黒が当主になれば伏黒に全部呪具とか財産っていうのをもう譲っていくっていう風に書かれているってところで、やはりね呪具っていうところですよ。今から死滅回遊っていうのに入っていくってところで、牧が呪具を回収していって、ここからの立ち回りっていうのをいい方に持っていくために当主になってもらって呪具とか回収していこうっていうような考え方をしているわけなんですけど、じゃあ牧さんがやってくださいよっていう風に牧に頼んでるわけなんですが、今の私じゃ誰も納得しねえし、ついてこねえよ。当然の術式を継いでること、領域を得得してること、さらに悟りに目をかけられてたドラが乗った恵みでギリだっていう風に言ってるわけですね。でも伏黒っていうのはね、割とマジでやりたくないということで、納得とか全員家の人がどう思うと関係なくないですか、さっき言ってた恩恵は当主になりさえすれば受けられるでしょっていうようなことを伏黒がね返してるわけですよ。でも牧ってのが、まだ私じゃダメなんだ、私じゃ舞の居場所を作ってやれないということでね、牧がこの当主になりたかった理由ですよ。やはり妹である舞を守るために自分が当主になって、この舞の居場所を作ってあげたかったっていうところですよね。まあ、もちろん術式使えへんし呪霊も見えへんっていうところで雑用として扱われてたから、それを見返すために当主になりたいっていうのも、まあ、もちろんあるところだと思うんですが、一番はやはり舞を思っていたということでね、ここの双子の絆ですよ。舞っていうのは実は牧のことが大好きだったということで、舞としては雑用でもいいから一緒にいたかった、でも牧に関しては雑用じゃなくてちゃんと舞の場所を作ってあげたかったっていう風にねなってるわけですね。でこの思いを聞いて伏黒っていうのが分かりましたっていう風にここで初めて受けているわけなんですよ。この牧の舞への思いっていうのを汲み取って引き受けてくれたということで、ここからね時間軸がね現在に戻ってくるんですが、戻りなさい、どうしてどうしてあなたはいつもそうなの、一度くらい運命を勝ったと思わせてよ牧っていう風に、まあ、お母さんがねこう言っているわけなんですが、牧はそれに返事もせずに貴子に向かって歩いていくわけですね。そしてこの貴子に入っていくと、とある人物が待っているということで、親父っていう風にね牧が言ってるんですが、なんとここに全員奥義ですよ、奥義がいたということで、ここに呪具はないぞ牧、お前たちの動向を見越して空にしておいたっていう風に答えている。そしてその後ろに倒れているのはなんと舞ということでね、なんで来たのよバカっていう風に言いながら倒れてるんですが、まあ元々この全員家の人物たちっていうのはね、直哉がね遺言聞かされた時に考えていたように、他の仁一とか奥義っていうのは当主になるのは直哉より伏黒の方がマシっていう風に考えていたと。で五条とのねつながりもあるということで、五条家との関係修復の契機としても伏黒をね後押しする声も少なくないっていうことをね仁一が言ってるわけなんですけど、ただ全財産を伏黒に譲るっていうのが納得できないということでね、なんとこの全員家の人物たちっていうのは伏黒に財産を全て渡さないためになんとか伏黒を消そうとしているわけですよ。でもこの伏黒っていうのをただ単に殺してしまえば、五条とのつながりだけじゃなくて鴨家の次期当主である鴨憲俊ですよ、この鴨先輩とも有効な関係築いてるということで、まあ、理由もなく消してしまったら、この全員家っていうのが鴨家だったりとか五条家っていうのからまあね一方的に攻められる可
可能性があるということで、立場が悪くなるかもしれないということで、まあ、それはできないということでね、なんとここで利用してくるのが渋谷事変の後に総監部から来た通達ですよね。五条悟を渋谷事変共同正犯とし、呪術会から永久追放かつ封印を解く行為も罪と決定するということで、これを利用するということでね、五条悟解放を企てた謀反者として伏黒恵、牧舞を中殺するっていう風にこいつらは決めてしまったわけですね。そしてそのためにこの奥義っていうのが、牧が来る前に舞っていうのをもう痛めつけていた、そして牧が来るのを待っていたっていう風になってくるわけですよ。でこれに対して直哉っていうのが、クック実の娘も殺した方が信憑性が増すもんなっていう風に言ってるんですね。でしかもこの発案者は奥義自身ということでね、もうなかなかクズな親父ですよね。そしてここで牧対奥義の戦いっていうのが繰り広げられていくっていう風になってるんですけど、秘伝落下の杖ということでね、これに関しては直人も使っていたあの落下の杖ですよ。領域対策であるこの落下の杖っていうのを奥義っていうのは居合に転用して使ってくる。そして牧に関しては組や十蔵のねアトリエに行っていたわけですよ。そしてこの組や十蔵が作り出した傑作ということで、呪具竜骨ということでね、竜に骨って書かれてるので、なんかこの竜の骨を使っているのかってところでちょっと気になったりもしますけど、歯で受けた衝撃と呪力を蓄積し、使い手の意図に合わせ峰から噴出するということでね、なかなか強そうな呪具をね使い出す牧なんですけど、呪具の効力を知られてね、アドバンテージを生かす、居合勝負に乗ったと見せかけて2撃目3撃目で切るっていう風に、まあ、心の中で考えてるわけですね。そして奥義がなぜ前頭氏が私ではなく兄だったか知っているかっていう風に聞くと、てめえが子供を殺せるクソ野郎だからだろっていう風に牧が返す。そしてこれと同時にね、2人の戦いが始まっていくわけですね。まあ、1撃目に関しては奥義の刀と牧が持っているこの竜骨ですよ、これがぶつかり合うわけなんですけど、2発目でなんと牧が奥義の刀をもう真っ二つにね切っていくわけですよ、折ってしまう。そしてその後に3撃目ですよね、これで切っていくっていう風に考えている牧なんですけど、なんと切られてしまったのは牧のメガネということでね、牧のメガネが割れて牧の顔がね切られてしまってるんですよ。もう右目のところですよね、右目に包帯をつけているわけなんですけど、その包帯の上から右目を切られてるということでね、なんで折ったはずの刀身がっていう風に牧がね驚いているんですが、なんとね奥義が持っている刀、折れているはずの刀の半分っていうのが、これ呪具によって作り出してるのかちょっとわからないですけど、なんか幽々白書のね霊剣みたいにもなってるんですが、まあ折れた刃を使ってるっていうのは考えたらね、霊剣というより比叡の偏殺剣みたいな感じになってますけど、なぜ私が当主になれなかったか、それは子供のお前たちが出来損ないだからだっていう風に奥義がね言い捨てるわけですね。そして牧っていうのが膝をついてしまう、骨肉の死闘その結末はっていう風に書かれて、今回の148話っていうのが終わっていくんですが、ちょっとなかなかまずいですよね、牧っていうのがちょっと圧倒されてしまっている。でまあこっからどうなっていくのかっていうところですよね。やはりこの状況を見てみると、全員家の中には今味方がいないわけですよ。伏黒に関しても牧に関しても舞に関しても今命を狙われてしまっている。となるとね、伏黒が当主になったところで伏黒の言うこと聞く人全然いないんじゃないのかっていう風にちょっと心配にもなってくるところではあるんですけど、まあ、伏黒がねこの後駆けつけてくるのか、まあなんか予期せぬ助っ人が来てくれるのか、それとも牧がなんとか奥義を倒していくのか、なんか説得の道に走っていくのかもちょっとよくわからないですけど、まあなかなかのねクズの親父とクズの全員家っていう風になってきたわけなんですが、まあ次回からもねちょっと今回の最新話で思うところっていうのがいくつかあるので、その辺についてねまた出していこうと思うので、よかったらそちらの方もチェックしていただければなと思います。はい、ということで今回は呪術廻戦の最新話についてお話をしました。ぜひねコメントでコメントくれましたらコメントよろしくお願いします。はい、ということで今回は呪術廻戦の最新話についてお話をしました。ぜひね皆さんの気づいたところありましたらコメント欄の方で教えていただければなと思います。ということで今回で良かった方はぜひグッドボタンとチャンネル登録よろしくお願いします。それでは次の動画でお会いしましょう。